細川忠興、明智光秀の娘ガラシャの夫としても有名な武将です。頭脳明晰で戦上手な美男子としても知られています。そんな忠興ですが、妻ガラシャへの愛情は常識を逸脱するほど深いものでした。1563年、室町幕府第13代将軍足利義輝に仕える細川藤孝の長男として京都で生まれます。ほう、人形のように可愛い子じゃの。ありがとうございます義輝様。1565年、永禄の変、将軍足利義輝が襲撃されこの世を去ります。時代が大きく動き始めていました。父藤孝は明智光秀らと共に織田信長を頼って義輝の弟義昭を第15代将軍に擁立。その後義昭と信長が対立すると信長に臣従、忠興は信長の嫡男織田信忠に仕えることになります。1578年、激動の時代を経て忠興は元服を果たします。忠興、お前もそろそろ身を固めても良い年だな。結婚ですか？そっか、俺イケメンだから。忠興は信長からある人物を紹介されます。この出会いが忠興の生涯を桜色に変えます。ある人物とは明智光秀の娘タマ。忠興は信長の仲介によりタマと結婚することになります。美しすぎる。めっちゃ見てくるわ、鬱陶しいわ。1582年、本能寺の変、明智光秀が織田信長を討ちます。さらに信忠も自害。まさか父上が信長様と信忠様を。まずい、このままでは玉の命も危ない。この時忠興不死のもとには光秀からの誘いが届いていました。領地は摂津を与えるが、若さを望むなら若さを与え、他にも欲しいものがあれば必ず約束を履行する。これ以上ないほどの好条件での誘いでした。しかし、俺は玉を守る。忠興は光秀の誘いを拒否します。忠興よ、そういう大事なことは一緒に決めるものだぞ。その後忠興は玉を丹後の国の美濃、現在の京丹後市に幽閉。光秀の謀反とは無関係であることをアピールします。これらの行動が功を奏し、忠興は光秀との内通を疑われることなく玉も無事で済みました。よし、これで離婚せずに済んだ。一方の光秀は山崎の戦いで羽柴秀吉に討たれることになります。忠興不死に協力を拒否されたことが光秀敗北の決定打となったと言われています。信長亡き後、権力を握ったのは秀吉でした。忠興は秀吉に仕えることになります。1584年、秀吉の力添えもあり玉を大阪に呼び戻すことになります。秀吉様、ありがとうございます。本当にありがとうございます。気にすんなって、美人な奥さんだもんな。わしもドキッとするもん。はあ、ドキッとですか。はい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 、なるほどなるほど。さっきなるほどって何？秀吉の女癖の悪さを知っていた忠興は秀吉のことをかなり警戒していたようです。秀吉の下で忠興は数々の戦いに従軍します。1584年、小牧長久手の戦い、1587年、九州征伐、1590年、小田原征伐。石田三成や加藤清正と同じく七将の一人に数えられ、豊臣姓も与えられます。秀吉様、たまに手出ししないでくださいね。絶対に。性格はのんわりだけどめっちゃ優秀なんだよな。1592年、文禄の役では9番隊として出陣。慶勝道の制圧、信州城の陥落などで武功を立てます。
たまに会いたい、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 たまに会いたい。忠興殿の気合がすごい。忠興の人生は順調に進んでいるように思いました。しかし試練の時が訪れます。1595年、秀吉は甥秀次の謀反を疑い自害に追い込みます。忠興は秀次に借金があったことで秀吉に嫌疑をかけられます。忠興、お前までわしを裏切るつもりか。いかん、たまにまで危険が及ぶ。どうにか金をかき集め秀吉に返納することで事なきを得ます。どうぞお納めください。おう。この時忠興に協力したのが徳川家康でした。わしのおかげ。忠興の試練はこれだけでは終わりません。1587年、秀吉はバテレン追放令を発令。キリシタンを邪法として禁止し、宣教師を国外追放する命令。タマはそのタイミングでキリスト教に改宗、洗礼名ガラシャを名乗ります。ガラシャ、私の新しい名前。忠興は勝手に洗礼を受けたタマ、ガラシャに激怒。教会には行かないでって言ったのに。それにバテレン追放令が出たんだよ。君の身に何かあったら僕は。ねえ、聞いてる？タマ、ガラシャ。ガラシャ。忠興は教えを捨てさせようとしますが、ガラシャは頑として聞かず、忠興が折れる結果となりました。秀吉が亡くなった後、忠興は家康と急接近します。仲良くしていこうよね。はい、助けてもらった恩もあるし、三成はムカつくし。1600年、忠興は家康による上杉征伐に参加、会津へと出陣することになります。行くぞ忠興殿。はい。世の中がまた大きく動くようだ。タマは、ガラシャは大丈夫だろうか。大阪の屋敷を立つ前、忠興は家を守る家来にある命令を出します。もし自分の不在の折、妻の名誉に危険が生じたならば、日本の習慣に従ってまず妻を殺し、全員切腹して我が妻と共に死ぬように。当時は敵将の妻を略奪して自分の妻とする場合がありました。忠興は自分以外の男の手に玉が渡ることを恐れていたようです。忠興の予感は的中します。家康の留守を狙い石田三成が挙兵。今こそ好機、徳川を叩く。三成は諸大名の妻子を人質に取る作戦を実行に移します。まずは諸大名の人質を抑え、徳川方の動きを制する。細川屋敷は石田三成の軍に囲まれ、そして我が夫が命じた通りにしなさい。これは。タマは壮絶な最後を迎えることになります。石田三成、許さない。貴様だけは許さない。家康と三成は東軍と西軍に分かれて全面衝突することになります。関ヶ原の戦い。忠興はこの戦いで石田三成本体と戦闘を行い、136もの首を取ったとされます。うわ。関ヶ原の戦いは家康率いる東軍勝利で幕を閉じます。首謀者の石田三成は京都六条河原で斬首されます。1601年、忠興は宣教師オルガンティノに依頼し、亡きガラシャのために教会葬を行います。タマ、いやガラシャ、安らかに眠ってくれ。その後忠興は武功が認められ、12万石から33万9千石に加増。その後さらに39万9千石の大名となります。それから幾数年、1646年、忠興はこの世を去ります。享年83歳。細川忠興、彼はガラシャ、タマと出会い結婚しました。信長の命令による結婚ではありましたが、異常と言われるほどの熱量を持ってガラシャを愛しました。
忠興のガラシャへの愛情の深さはあまりに異常でした。忠興のヤンデレエピソードについては次回の動画で詳しく紹介します。今日の名言、愛と憎しみは全く同じものである。ただ前者が積極的であり後者が消極的であるに過ぎない。グロース犯罪心理学より。次回の日本史漫画は胸クソ注意細川忠興エピソード6000、お楽しみに。ご視聴ありがとうございました。この動画が良いと思ったらグッドボタン、チャンネル登録をお願いいたします。次回も見ていただけると嬉しいです。またね。